一時はどうなることかと思いましたが、ロンドンに帰ろうという声はなくなったようですね。パニック状態だった街も落ち着きと活気を取り戻しました。こうしてゆっくり暖を取るのも久しぶりですね。はあ、あったけ。ロンドンを脱出した時はどうなることかと思いましたけど、なんとかなるもんだ。こらこら油断しないように、ウィンターホームやテスラシティのようになってはいけないんですから。過去を教訓として同じ失敗を繰り返さない。このニューロンドンも多くの犠牲の上に立ってるんですね。まあ統治に関しては大丈夫でしょう。あかりさんは圧政を敷くような度胸はないでしょうし。そりゃそうですよ。そんなことする人ここにいないでしょう。どうでしょうね。問題はこのジェネレーターが故障しないかですが。ないな、しんみりして、あかりには似合わへんね。何を？ジェネレーターはエンジニアたちが毎日チェックしてる。少なくともウィンターホームの二の舞にはしたくない。そうですね。どうしたん？結局故障の原因は？直接の原因は分かってないね。設計、製造、運用、どこかに問題があったのか。じゃあこのジェネレーターもどうなるかは。怖がらせるみたいで悪いけど大丈夫やで。ゆかりさんが検査をちょろまかしたせいやないから。バルテーラ、うちらがこの子の面倒を見てけばええだけや。よしよし、毎日ありがとうね。問題は天候かな。この寒波は続くのか、終わるのか、あるいはもっとひどくなるのか。それこそうちらに同行できる問題やないからな。やれることをやるしかないで。ルオッカリスマ、やれることか。スカウトチームの探索も一通り終わりました。解散しちゃってもいいんですが。いつ出番が来るかわかりません。そのまま待機所でスタンバイしていてもらいましょう。よろしいのですか？いいのいいの。街の開発もかなり落ち着いてきましたからね。ニューロンドン内のことは任せて、今はゆっくり休んでください。なんだかそわそわしますが、わかりました。では何かあればご命令を。はーい。住宅図面の最適化も終わったようですね。木材と鉄の用意も万全ですし、どんどん建て替えちゃいましょう。所長、さすがに今からでは夜中までに終わりませんよ。それもそうか。じゃあ明日の早朝から建て替え作業開始で。うらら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 。ああ、住民全員丸裸。いきなり何すんねん。ふわー、おはよう。はい、おはようございます。ほらほら、起きて起きて。まったく朝から元気やな。おい、お前たちどこから。なんだ？生存者だ。やった、たどり着いたぞ。ボロボロじゃないか。そんなことより大変なんだ。破滅がやってくる。は、破滅？仲間がまだフロストランドをさまよっているんだ。破滅がこら来るぞ。お願いだ、助けてくれ。お、落ち着いてください。他の避難所からの難民ですね。わかりました、見つけ次第保護しましょう。ところで破滅って。あ、もうあんなもの現実とは思えない。嫌だ、無理だ、怖い、死にたくない。ダメですね、パニック状態だ。彼らに治療と休息を。わかった。なるほど、難民ですか。わかりました、スカウトチームで保護に向かいましょう。お願いします。早速ビーコンが人影を捉えました。急ぎます。かなりの大所帯ですね。みんな受け入れるんだね。もちろんです、一人でも多くの人を助けなきゃ。そうだね。そうなると住宅と食料の確保を急がないと。あかり様、よろしいでしょうか。む、何事ですか？我々教えと組としましては、食材とは選ぶべきものであり、強要するものではないと考えております。罪をあがなおうという気持ちは、おのおのの心の中で育つべきものです。何を言いますか？これは絆教の教義、大丈夫です。何が正しくどのように導くべきか、私には全てわかっています。そうですか。あれ？ああ、信徒も引いてるじゃないですか。なんや、当たり前のことなのにな。むしろ義務。いかん、信仰が乱用される。何言ってるんですか？市民の義務です。礼拝くらいにしてください。うわあ、そろそろスカウトチームが到着する予定ですが。ただいま戻りました。戻ったで。みんなボロボロだ。病や怪我を負っているものが多いです。急ぎ療養を。もちろんです、診療所へ急いでください。あんたがキャプテンか？はい、キャプテンにして指導者、真実の守り手あかりです。ああ大変だ、嵐が来るぞ。嵐が？ああ、俺たちも探検家の南仙が警告してくれたから逃げてこれた。それほどの規模の嵐が。まだ多くの仲間たちが嵐から逃げている。嵐、観測できますか？うん、まだここからは見えへんな。情報が足りないか。今は他の難民たちを探しましょう。お、あれは？噂をすればなんとやら。よし、任せな。完璧にエスコートしてくるぜ。は、はい。言ってもうた。うん、優秀なスカウトだ。それは間違いない。住宅の準備、よし。石炭の備蓄、よし。食料の備蓄、よし。これなら2、3日は持ちますが。全員で避難する規模の大嵐ですからね。これで足りるのか。今は赤根さんの言っていた通り、やれることをやるしかありません。そうですね。キャプテン、難民たちと合流したぜ。誰？あなたたちはどこのスカウト？おっと、強気なリーダーさんだ。うん、なんだか聞き覚えのある声が。まあいいか、助かる。じゃあニューロンドンに戻るぜ。あの声って、あかりちゃんたちの街だったんだね。あー、やっぱりマカさんだ。ロンドンぶり。無事だったんですね。うん、なんとかフロストランドに避難したんだけど、それよりも先にみんなを助けて、ひどい凍傷を負ってる人も多い。あ、わかりました。急ぎ診療所へ。マカさんは？私はワトソンくんパワーがあったから大丈夫。ワトソンくんすげえ。ただ琴音さんがまだ雪原を移動してるはず。琴音さんも一緒でしたか？うん、あの子が最後の舞台に同伴してる。急いで探さないと。マカさんは休息を。詳細は後ほど。そうだね、ありがとう。早く琴音さんたちを見つけないと。まだニューロンドンからは確認できません。無事だといいんですが。まずいですね、気温が大きく低下しています。-70度。暖房の準備は万端です。蒸気ハブも稼働すれば十分耐えられますが。これじゃあ雪原を歩く琴音さんは。
おい出てこい。引きずり出せ。ちょっとちょっと。何してるんですか？このじいさんはいつも文句と悪口ばっかり。そうだ。こいつは会う人会う人を罵倒するクソ野郎です。公の食材に差し出さないと。ああ、何もそこまでしなくても。それじゃあ拷問と同じでしょ。話せこのクソ野郎ども。貴様らこそあかり様に祈りを捧げているのか？どうせ養殖目当てに礼拝堂に行くだけだろう、このクズが。彼の信心深さと忠誠心は確かです。その手を離して仕事に戻りなさい。わかりましたよ。大事な信徒を言われのない罪で苦しめるところでしたね。事実関係はわかりませんが、トップがちょろいのはいかかなものかと。せやな。なんやねん。みんなもう少しだよ。ビーコンが見える。あそこに行けば助かる。動ける人は隣の人を助けてあげて。おい、助けに来たぞ。あれはスカウトチーム？私たちはニューロンドン所属のスカウトチームアルファです。助かった。さあ、怪我のひどい方をそりえ、急いで向かいましょう。はい、お願いします。来た来た。おーい、琴音さん。無事でしたね。よかったよかった。みんなー。ああ、縮んじゃってる。助かった。まずい、ほとんどが重傷だ。早く診療所へ。琴音さんは大丈夫ですか？はい、ゆかりさんに会えたから元気になりました。おう、残念でしたね。ゆかりさんは私から逃れられない。ぬぬぬ、いつの間に吸収されそう。アホやっとる場合やないやろ。一体何があったの？うん、ロンドンの崩壊が決定的になった頃、取り残されそうになった人々が富裕層用の避難船を乗っ取ったの。黙って死ぬくらいの落下。私とモカさんはその船に配属されていたんですけど、ジェネレーター建造に携わっていたと話すと祭り上げられちゃって、いつの間にかキャプテンに任命されていた。とても不服。民衆も船を奪ってからのことは考えつかなかったんだろうね。そりゃ死に物狂いの強奪やろからな。なんとかジェネレーターのある地区まで避難して、ここに負けないくらいの町が完成した。私たち頑張ったね。なんとか順調に生活していたんですけど、そこに大嵐の情報が届いたと。はい、ナンセンさんが教えてくれた。でも町は壊れちゃった。くすぶっていた階級の対立が激化してしまって。二人のところでもそんなことがあったんか。人が増えるほど対立も生まれる。やむなく町を放棄したんですが、ウィンターホームやテスラシティを頼りに北に向かったら会えた。幸運。本当に良かった。無事で何よりです。そのナンセンさんは生きてはいます。ただ一緒に逃げたかった。でも嵐が迫ってた。途中で旅を続けられない人々と一緒に。そんな。大変です。非常に強力で強大な嵐を観測しました。ああ、来ちゃった。あれは？なんやあれ。あんな光景見たことがない。あれはまずい。ビーコンを改造すれば嵐の規模がわかるかもしれません。それは絶対にやりましょう。ナンセンさんや他の生存者も捜索しましょう。スカウトチーム、はい、南東部中心に急ぎ捜索を。おうさ。エンジニアチームがビーコンの改良を。わかりました。よし、私もワークショップに行こう。あ、目がランランとしていらっしゃる。残ったメンバーで町の運営と治安維持をお願いします。治安はうちらに任せとき、他の守り手と連携して不満を解消してくるね。私は診療所に向かいます。みんなの怪我を治したい。お願いします。あとできること、できることは、まずは深呼吸ね。うっ、すー、はぁ、すー、はぁ、すー、はぁ、いつかの朝を思い出しますね。あの時だって最後まで戦い抜いて今があるんです。あがきましょう。はい。まああれがただ働きになったのだけは許せないですけど。まだ言ってる。ふう、会心の出来。え、もうビーコンの改良が終わったんですか？うん、姉妹の協力があったからすぐ終わっちゃった。なんで残念そうなんですか？観測結果も出てる。こっちは笑えない。内容は、嵐による凄まじい風で気温が低下する。それも考えられないほどに。まずこのクレーターの外は論外。生物が生きられる環境ではなくなる。それまでに生存者は救出しないと。ニューロンドンは暖房施設が万全なら耐えられるかもしれない。おう、それなら。でも嵐がどのくらい続くのかわからない。その間は資源採集が。オートマトンならなんとか。でも多くの難民を抱え込んだので間違いなく収支はマイナスです。ごめん。ああ、攻めてません、攻めてません。うん、ありがとう。嵐が到達するまで7くらいの猶予が。10日はないかな。それまでに石炭と食料を可能な限り貯めてほしい。わかりました。貯蔵庫をバシバシ立てて山のように積み上げましょう。嵐を耐え抜ける可能性は？まだ何とも言えない。もう少し近づけば詳しくわかる。そうですか。じゃあ研究に戻るね。ありがとうございます、モカさん。日が昇ってから眺めるとまた違った迫力がありますね。全焼チームにも帰還を命じないと。おい、動けるか。生存者だ。まずいですね。ほとんどの方が重度の凍傷です。救出できそうですか？それは問題ありません。幸いクレバスは安定していますし。引き上げる作業は問題ないのか？動画のプロですから。それではこっちでも生存者を見つけたが、ハーフ&ハーフってところだ。半分はもう冷え切ってる。生存者の救出を。もちろんだ。確実に町に案内するよ。生き残っているのは奇跡に近いですね。全ては救えませんでした。ですがそれでも間に合ってよかった。まだ残されているはず。スカウトチームにはギリギリまで捜索してもらわないとね。ご褒美用に特製ディナーを用意してもらうか。
はあ、こんな時やかねちゃん号があったらな。何ですかそれ。ウィンターホームで運用してたオートマトン、まあ全部解体してもうたけどな。任務完了ってやつや。そういえば鉄橋を管理していたオートマトンを1台拝借してました。ああ、鉄鉱脈とのルート確保用に置いておいたあいつか。やつはあかねちゃん号シリーズではないねんな。プロトタイプあかねちゃん号や。今はキングムですよ。出さない。あかねさんにだけは言われたくない。まあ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 、まあまあ、上企画を運搬していた全勝チームもそろそろ帰還してもらいましょう。それなら先に捜索ポイントに向かわせてください。スカウトチームの移動を助けてくれるでしょう。おお、そういえばそんな話をしていたんでした。では順番に踏破してもらいましょう。ふう、これで分かってる範囲は。お疲れ様です。モカさんと琴音さんから聞いた場所はこれで全てですね。はい、ただ探検家のナンセンさんが見当たりません。もう亡くなっているんじゃ。いえ、少なくとも生存者からはそのような話は聞いていません。他の場所に移動しているのでしょうか。まだ時間はあります。引き続き捜索してみましょう。お願いします。そう遠くへは行けないでしょう。間に合うといいのですが。お、あんたら科学者か。あなたたちは。ニューロンドンって町のスカウトだ。こんなキャンプじゃ時期に死んじまうぞ。すまない、町へ入れてもらえるだろうか。もちろんです。じゃあ案内するぜ。ありがとう。それとさらに南に向かうなら南線に会えるかもしれない。この嵐についての情報も聞けるかもな。南線さんの関係者の方でしたか。あ、仕事仲間だ。わかりました、探してみましょう。終了時刻です。あとは食料ですね。温室を可能な限り増やしています。ただ蒸気核を利用しているのでこれ以上は増やせません。あとは延長シフトとオートマトンを併用していくしかありませんね。それで1週間分の食料を用意できるかどうか。その時はキャプテンの食事を減らそう。ああ、また泣いちゃった。いえ、ここは耐えねば。キャプテン、お願いがあります。どうしましたか。実は娘が嵐に怖がって逃げ出してしまったんです。逃げた。まさか町の外にですか。はい、お願いです。スカウトのソリを貸していただけないでしょうか。まさか探しに出るつもりですか。お願いです。すべて、娘は私に残されたすべてなのです。ですが町を出ればあなたも死にます。それでも、お願いです。わかりました。ソリと食事を。ありがとうございます、キャプテン。止めなくてよかったんですか。わかりません。でも、あの人には本当に娘さんが必要。そう思ったんです。うん、そうですね。あった、あれが南線さんの拠点ですね。あれは、望遠鏡。あれで嵐の存在を知ったのでしょうか。キャプテン、メモがありました。どうやらあの嵐の影響で、地球で記録されたこれまでの最低気温を大幅に下回るほどの寒さになるだろうと。そんな。ただ極端な温度低下の後に気候は改善するだろうとも。ならピークを耐え切ることさえできれば生き残れる。肝心の南線さんは見当たりません。どうやら推論の真偽を確かめるために嵐に向かったようです。え、あの嵐に。そんな無茶苦茶な。他に手がかりになりそうなものはありません。わかりました、ありがとうございます。ここで捜索ポイントも最後だが、やれやれ最後は仏様とのご対面か。間に合いませんでしたか。気にしなくていい、亡くなったのはだいぶ前だ。こいつは研究論文か。かなりのようだな。内容はわかりますか。ジバ、いつから変動して。ああ、俺のブレインが先に行かれちまう。貴重な研究結果かもしれませんが、やむを得ませんね。では全スカウトチーム、全勝チームはニューロンドンに帰還してください。オッケー。あとは耐えるだけ。全外星チームが帰還したね。怪我をしている方は診療所へ。おいおい、俺たちに怪我なんて無縁だぜ。本当に人間ですか。ふむ、ちょっとその体を調査してもいいですか。急、怖い怖い。いけない、マッドサイエンティストに目覚めちゃう。犠牲はつきものですとか言い出さないでくださいよ。やだな、ちょっとしたジョークだよジョーク。それじゃあ調理場を手伝ってきますね。お願いします。ふう、待つことしかできないとはいえ落ち着かない。教祖様がそれじゃあみんな慌てちゃいますよ。ほら、どんと構えて。うえー、そこのお姉ちゃん。なんだなんだ、うわっ、酒くっさ。どうせ嵐で滅びるんだからその前に遊ぼうぜ。お酒の配給は管理しているはずなのに。おーなんだ、まだガキだが。ふむ、どうだ姉ちゃんたち、死ぬ前に楽しもうぜ。これはこれはキャプテン様。家でおとなしく寝なさー。わかりました。まったくこれだから酔っ払いは。不安をお酒で紛らわしてるんでしょ。未成年だからわかりませんけど。うん、未成年ですからね。他の住民に影響を及ぼさないといいんですが。追い出すわけにもいきませんし、参りましたね。うわ、もうテスラシティ周辺は嵐に飲み込まれちゃった。全てが凍りつく。あかりちゃん、ゆかりさん、困った。また研究することがなくなっちゃった。ああ、泣かないでください。ほら、モカラ作ったお茶ですよ。モカがモ茶を飲む。ふひひ、ふひひひ。いるんですね、暇になると壊れちゃう人って。ワーカーホリックか。言うてることはわかるんやけど、そこをなんとか、ね。あれ、何かありましたか。ああ、ちょうどよかった。このおっちゃんたちが今日は働きたくない言うてな。私たちは狂ったように働いてきた。しかし現実はどうでしょうか。これが世界の終わりです。どうか祈りの時間を、さすれば救いへの希望が見出せるのです。って感じ、どうする。もう少し、もう少しだけ働いてください。大丈夫、あなた方の祈りは必ず報われます。教祖様がそうおっしゃるのでしたら。信仰を支えに行動するのも限界が来てますね。現実から目を背け、逃げつく先になりつつあります。それでもないよりは、きっとないよりはいい。よし、最低限の食料は用意できました。しばらくは温室が停止しても耐えられます。ありがとうございます琴音さん。なんとか間に合いましたね。あとは嵐を耐え切れば。ってなんだなんだ。
こら落ち着け。あかん、目が本気やで。あんな住宅で嵐を乗り切れるわけがない。木材をよこせ。もっと家を頑丈なものに仕上げるんだ。安心してください。あのエンジニアチームが設計した住宅ですよ。む、それは確かに。なら暖房用だ。暖房用の木材を追加でよこせ。む、全員分に配る木材のストックはありません。わかってください。町を守るにはこの木材も必要なのです。あ、畜生。すまんな、うちらだけで対処したかったんやけど。怪我はありませんか？大丈夫、資材も特に奪われてないよ。よかった。ただ家で待つのも恐怖が募りますからね。それにあの光景やすな、嵐が全てを飲み込んでいく。もしあそこに取り残されていたら、可能な限り礼拝の時間を増やしましょう。せめて少しでも恐怖の和らぐように。もうすぐ嵐が直撃する。すでにマイナス80度に到達していますね。いよいよか。まだまだ下がる予報。この気温、この天候ですら穏やかなものなんですね。しばらく太陽には会えそうにない。また太陽が昇る日まで、星と月がこの地を照らしましょう。はい。終業時刻です。お疲れ様でした。来るよ。うわ、風が。く、呼吸もままならない。温室の土も凍りついています。マイナス90度、ここからさらに気温が低下する。室温は、まだ大丈夫。住宅も快適。みんなの希望だけが心配やな。絶望に飲まれかけとる。せめて夜はジェネレーターをオーバードライブモードで稼働しましょう。あとは信仰の力で耐えるしか。ジェネレーターは、世界が軋んでる。さらに気温が低下する。病人は、まだ大丈夫です。マイナス100度なんて聞いたことがない。室温はギリギリか。私たちでジェネレーターの調整をします。今晩が限界です。明日から病人が大量に発生する。皆さんは各診療所で病人の受け入れを。了解。任せとき。もちろん。オートマトンは大丈夫。診療所と調理場の作業を任せましょう。頼むぞ、キンダム。体調を崩す人が増えてきましたね。可能な限り診療所は増やしましたが、受け入れきれるか。く、また天候がひどく。住宅の熱ももう石炭は十分ありますが、これじゃあ頑張れみんな。ああ、みんな外を出歩かないで。少しでも体調に異変を感じた人は診療所へ急いで、みんなで生き延びるんです。うー、もう前が見えない。昨晩だけで100人近くが倒れましたね。診療所が一番暖かいとはいえ、病床の数が足りるか。これはこの温度計嘘ですよね。ダメだ、もう通常稼働のジェネレーターでは耐えられない。二人とも大変。モカさん、計測データから嵐はあと数日で通過することが分かった。もう少し、それまで耐えきれるのか。でも通過間際に一気に気温が低下する。え、ここからさらに下がると。そんなの耐えきれるはずだ。ダメだよ、二人が絶望に染まったら終わり。ふっ、辛いのは分かってる。でもお願い、私たちを照らして。よし、任せてくださいモカさん。私たちにかかればこんな嵐なんとでもなりますよ。光が灯ったね。もう泣き言とはおさらばです。私たち全員で勝ち取るんです。みんな生きろ、生き残ることだけ考えろ。ああ、大変だ大変だ。おーおー、落ち着いて落ち着いて。娘さんを探しに向かったパパが帰ってきました。なんと。はあ、ちゃんと帰りましたよキャプテン。よくぞ無事で。ははは、もう話しませんからご安心ください。二人とも凍傷がひどい。今すぐ診療所に連れて行きます。お願いします。奇跡だ。わずかな装備でよくぞ。あんなちっちゃな子だって懸命に耐え抜いたんです。あとちょっと耐えることができれば最後のオーバードライブを。行くぞジェネレーター、一緒に生き残るんだ。あとは気温の急激な低下がどの程度か。ゆかりさん、この状況で夜の礼拝を開いてもいいですかね。せめて通信制で。まあいいでしょう、私のパッションを音波に乗せます。安心してください、ちゃんとみんなに届いてますよ。よしよし、日付が変わりました。予報ではあと少し。顔が痛い顔が痛い。この時間に外に出るのは自殺行為ですね。凍傷も今のところ足りています。ジェネレーターの圧力もまだ危険域に達していません。これならみんなの体力も限界です。これ以上の負担は。待ってください、空気が。うわっか、風が。気温がどんどん低下していく。これがモカさんの言っていたマイナス140、マイナス150。いけない、どの施設もこれじゃ。全員が凍えてる。あと数時間、私ができることを。今私にできることは。皆さん、私の声が聞こえますか。私たちは死に物狂いでこの地にたどり着き、共にこのニューロンドンを築いてきました。満足した、歓喜した、絶望した、対立した、議論した、歓迎した、誘拐した、全てを乗り越えて今この場所にいます。ここに至った私たちがこんなところで死んでしまったらつまらないでしょ。だから私からの命令は一つだけ。生きろ。生きるんだ。絶対に生きろ。生きろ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 。よく言うでしょ？明けない夜はないって。こんな世界になっても、絶望しかなくても、生きていれば、生きていなきゃ。生きてさえいればきっと、また明日と、おはようと言える日が来ます。だから、生きろ。風が止んだ。気温が上がってく。終わったんや。嵐が終わったで。体調を崩した方は診療所へ急いで。うわあ、やったー。ああ、真面目なのか泣きたいのか。
でももう大丈夫。見て、天気も安定してる。終わった？ひとまずは、ですけどね。やった。ほら、まだまだこれから忙しくなるよ。ジェネレーターも施設もボロボロや。任せて、実は温めていた改善案があるの。ああ、火がついちゃった。モカさんはそうじゃないとね。ついでにお肉栽培装置とか作れませんか？どういうこと？かぶりつけるような原子肉がですね。みんなお疲れ様。我々の始まり、安住の地、ロンドンを追放され、80人の魂は導きを失った。まずは子供たちを仕事に就かせた。親は子供を失った。そして毎日が葛藤の日々だった。だが我々はこの地に、この環境に順応した。暴力的な公の食材、異教徒の球団、慎重な信仰の守り手。それでも恐れるのは我々がやりすぎたということ。信仰が乱用された。町は生き延びた。生き延びた。しかしそれだけの価値はあったのか。どういうことだ、ニューロンドン。これは決定事項です。なんでこんなことに。困ったわね。やっちゃう。